ハメロチメロだよはいということで、はい、本日は、はい、なんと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 更年期紹介でーす。イエーイ。この間さ、あの家族でちょっとあのショッピングセンターみたいな、まあ普通に言えばイオンなんだけどで、あきたんとりゅうちゃんはゲーセンに行ったので、メロツと姫はあのお洋服とかがバーって売ってるところをね、フラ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 ってフラフラしてたの。そしたらさ、あの可愛いお洋服のお店があって、でね、これの何のブランドなんだろうと思って見たら、なんと、はい、前々からねみんながコメントでぜひ姫ちゃんに着てほしいですって言ってたブランドだったわけ。うん、その名もピンクラテ。なんか姫ちゃんぐらいの年齢だったらピンクラテ可愛いと思いますとかコメントいただいてて、あのやっぱりさ、結構あの決まったお洋服のブランドにあの固執しちゃう体質だから、うん、ずっとねアースとかメゾピーとかで来てたんだけど、うん、見てたらね、うん、ピンクラテが可愛くてね、いろいろね買っちゃったんで、今回はそのお洋服たちを紹介したいと思います。はい。ピンクラテって小中学生にすごく人気のブランドらしくって、うん、しかも、はい、プチプラなの。プチプラみんな好きっしょそんな可愛いあのお洋服がね、安くでゲットできたらいいよね。そうだね、うん、ということで今回ね、姫ちゃんが選んだお洋服たちを紹介していこうかなと思います。はい、じゃーん、ピンクラテ。いやー、ついにピンクラテ手出しちゃったよ。手出しちゃったよまたね、愛用ブランドが増えたね。ね。ね。じゃあ、まずは一つ目。じゃーん。こちら、チュール切り替え、ボスクロゴ T シャツ。なんと、こちらね、お値段が、1900円。プラス税です。安。これね、ここがね、スイスルーになってんの。こういうの好き。こういうの好き？もう何、何二の腕自信あるの？なんか肩出しとか二の腕出し好きだね。そうじゃないの。ね、うん、こういう服が欲しかったの。こういう服が憧れだったから、うん、こういう服とはつまりちょっとカジュアルな感じってこと？まあそういうことだね、うん、いつもこういうね、なんかお姫様みたいなフリフリなお洋服着てるもんね。ねもしかしてこういうフリフリなお洋服よりこうカジュアルな方が好き？うん、これも好きだけど、こういうのも好きだけど、こっちの方が好き。あー、なるほどね。どっちも好きだけど、ちょっと最近こういうのも手出したいお年頃なのかな。そう。大丈夫、白目向いてない。今日は白目向いてない。向いてない。向いてない。何？ Wi-Fi ついてんのこれ。そう。Wi-Fi 搭載されてるよこれ。でもこれでさ、1900円は安いね。ね。ね、うん、ちなみにね、ピンクラテは、うん、確かサイズが140からかな。ほら、うん、140はなんていうサイズ表記になってるんだった、これ。バツバツ S。ああね、バツバツ S ね。でもちゃんと店員さんに在庫確認するときはなんて聞いたの？ XXS。あ、聞けた？ちゃんと聞けた？偉いねー。うーん。続きましてこちら、じゃーん。ロゴテープかける袖レースアップ T シャツ。これはね、はい、2900円プラス税です。何、水色着たいお年頃。マネキンに着てあってそれ可愛いなって思って見てたら、うん、水色が一番可愛かったから。あーなるほどね。このお洋服はね、この袖の部分がねレースアップになってんの。かわいい。夏っぽくていいんじゃない？うん、ね、うん、これ肩出てないけど大丈夫？うん、これは可愛くて買ったんだもん。あ、そうなの？これは肩は出ないの？そうなの？そうなの？出るの？出ないの？出るの？出なくていいの？うん、なんだね。はい、続きましてこちら、じゃーん。これはね、レーシーガーリー T シャツ、2300円プラス税かな。うん、これはね、ここの部分がね、おすけすけしてるの。おすけすけ、おすけすけ、にゃーん、かわいい、かわいい、さくらんぼ隣同士あなたと私さくらんぼ、もう
がスケワンショル胸ロゴ T シャツ。ちょっとねセールで安くなってて、うん、1500円プラス税だったの。安っ。こっちはこんな感じで多分肩まであるんだけど、そっちが肩が出る、なんかこんな感じのデザインかな。どんな難しいない。こんな感じ。続きまして、じゃーん、こちら裾付けプリーツスカート。これはね2900円プラス税でスカートだね。うん、これねメロチ A ラインのスカートがすごく好きなんだけど、ちゃんとキュッて A ラインになって着た感じがねまた可愛いよ。とラインに見えるかもしれないけど、実はスイスルーなの。スイスルー、こここれともう一個黒で悩んだんだけど、うん、姫はこのチェック柄がね、うん、うん、いいんだよね。なぜならマネキンさんがこれとこれでこうやって着てたから、ね、それ見てかわいい姫めになったよね。そう。次高いの。じゃーん、こちらレースアップスカパン。これはね、ニコラっていう雑誌にも掲載されてた商品なのかな。3500円プラス税です。これはね最後にね、うん、ママが選んだやつ。これはねこうなってて、これレースアップでスカートもあるよ。これ後ろから見るとスカート、前から見るとこの中のズボンが見えちゃってるみたいな。チョロ見え、チラ見えな。何チョロ見えって。ちなみに今回は、はい、全部で6点買いまして、トータルがね、まあ、15,840円。はい、ちょっとさっき一個一個商品説明した時に言った値段は公式のサイトから引っ張ってきた値段なんで、実際メロチが言ったやつ足してこの値段だからちょっとどうかわかんない。これだって割引1400円って書いてある。これ何の1400円なのな、よくわかんないんだけど、トータルとしては1万6000円くらいでした。はい、安いね。うん、ピンクラテ姫ちゃんお気に入りになりました。はい、うん、じゃあ今後もピンクラテのね、うん、お洋服とかもね、うん、どんどん買っていこうかなと。そうだね、うん、思います。うん、ただここで、はい、こうやって商品を紹介しても、うん、実際ねえ、あ、かわいいって思うのと、見てかわいいって思うのと、着てかわいいは違うから、みんなにね、はい、分かりやすくするためにここは姫ちゃんいつものファンシャンシャン。あ、ここはやる気満々だね。じゃあお着替えしよっか。せーの、どこに撮るの。かわいい姫ちゃん。かわいいでしょ。かわいいね。じゃーん、じゃーん。それインしてもかわいいんだよね。ね、うん、ちょっとインしてみて。Wi-Fi隠れます。近代になります。なんかインしてもかわいいね。ね、見てこのスカートのかわいさ。イエーイ。すごい、なんか姫足が綺麗に見えるよ。 A ラインだから。足が汚いって言いたいの。違う。なんかママこの A のこのデザインがねやっぱ好きだな。なんか、うんって感じ。でもあなた気に入って買ったんですよこれ。じゃあ次に、はい、いきますよ、うん、せーの、ジャンプ。どう、かわいい。かわいいね。それ、そう、袖のリボンとかも超かわいいじゃん。でしょ。レースアップ、マネキンがイエイイエイイエイマネキンが最高イエイ。可愛くポーズしてみて。せーの、ピリン、ピリン。あー、可愛い。もうピンクラテさん、ぜひモデルに起用どうですか。パッパカピーですけど、ポージングはできます。すごい。ピリン、可愛い。我が娘ながら可愛いわ。今ゆっくり撮って。はい、はい、行きます。せーの、ジャンプ。可愛いじゃん。ねえ、なんかちょっと大人っぽいね。そう、顔は子供だけど頭は鶏。かわいい。かわいいこの服。ね、ちょっとハイウエストなのかな。そのズボンの部分がちょっと見えてかわいい、うん、デザイン性があるお洋服。わお。
このつけてる部分も可愛いね。確かにいいじゃん。いいでしょ。うん、似合ってるよ。ラストいきます。はい、せーの、くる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 じゃーん、かわいい。どんな服やった、それ。どんな服やった。上の服ペッて出しちゃってもさ、下のさスカートのさ裾にデザインがちょっとあるからさ、かわいい ね。うん、後ろから見てもね、かわいいよ。でしょ。うん、これインしてもかわいく着れるんじゃない。これほらかわいい。ちょっとゆるっとさせるのが姫のポイントでしょ。ゆるっとさせるのがかわいいのね。いいじゃん。じゃあちょっといつもと違うポーズね。かっこいいポーズしてみて。せーの。おー、なるほどね。じゃあひめちゃん、ひめちゃん得意のヤンキーなポーズしてみて。せーの。うつらね。ヤンキー。今回さ、ほら着てみた感じとかもあるけどさ、どの服が一番気に入った。で買ったやつ。やっぱりマネキン最強説。はーい、ということで、今回はインスタでデビュー購入品紹介からのファッションショーでした。皆さんもね、よかったらね、このねピンクラテはね、小中学生からねすごく人気らしいので、ぜひ真似っこしてみてください。ひめちゃん、本日の髪型も可愛いね。誰がやったの？FM。こら。緩めの編み込みでツインテールして巻き髪したの。ちょっとゆっくりくるんってしてみて。早いな。ちょっと早いな。でね、分け目もギザギザにしてみたの。でもね、なんかね、大人の髪と子供の髪は、ちょっとね、やりやすさが違うから、子供の髪で緩め編み込み難しいね。ちょっと手間取ったよ。でも、姫がすると、かわいい。ありがとう。ピンクラテのさ、店員さん、姫のことさ、知ってくれてたじゃん。でも姫ちゃんは残念ながらちょっと人見知りなんで、あんまり喋れない。こんだけ家ではキャハキャハやってるけど、外に出れば、まひめちゃんですかって言われたらどうすんの。まひめちゃん握手してくださいって言われたら。ママの方行く。恥ずかしいの。うん。でもちょっと慣れれば、こんにちは。じゃあみんな友達やと思ったらいいやん。みんな友達は無理。じゃあさ、今後なんかでさ、イベントとかあったらどうすんの。普通に喋るよ。それは普通に喋んの。なんか元気ないのかなって思う。あー、なるほどね。うん、あ、じゃあいつもプライベートで会った時も普通に喋って。それは無理。